夏のご葬儀で喪服が暑くてつらい、そんな声毎年よく耳にします。大切なのは形式よりも体調。無理をして倒れてしまっては個人もご遺族も心配されてしまいます。ご参列の際は喪主の方に一言ご確認を、またご自身が喪主の時はどうぞ上着をお脱ぎくださいと声をかけていただくと皆さんが安心されます。夏場のご葬儀も安心して家族葬のメモリーがご案内いたします。公式 LINE でもお問い合わせいただけます。